さあ今日は、受賞式がある日ですけども、トマというところに来てます。まあ、これは今日は何ですかね、これ美術館なのか、そんな感じのところに来てます。はい、ここからスタートです。まだ明確じゃないですけど、おそらくミュージアムのような気がします。ミュージアムでミュージアム展覧会です。No. It's amazing. The star about this place. You came here before. Yeah. Yeah. Two times. Oh. Hey guys, please follow the group. Follow the group. We'll have time for pictures later. I will start to explain just short moments of the Portuguese history that are connected to this place here. This place is World Heritage since 1983.And the first building that was built here was the castle and the walls. From here, from this window, we can see the castle and the main tower, and both are from the 12th century. Okay? From this period, we have also the Templinite church that we will see from that corner there, the exterior part that is now in renovation. You can follow me? This is from the period of the Templinites order that.Lived here since the 12th until the beginning of the 14th century. すごい綺麗ですね。これ何？教会？教会？もうでも邸宅というか、なんか何のための、ああでもやっぱ教会なんでしょうね。ああすごい美しいですね。ここら辺は廃墟っぽいところですね。廃墟っぽいけど、なんかすごいですね。異世界転生ものが好きなんですけど、漫画のこんな感じなんでしょう、世界が。そう、どう言ったらいいかな。まあそんな感じの、あのマジック&ザ・ドリーム・キングダムって感じですかね。Here. We can do a horror movie here. A horror movie? No, we can't. Because they say nope. If my daughter couldn't have her horse and that doesn't mean here, you can't have your horror movie.ミカのミュージアムに次来たと思ってたんですけども、これはあれですね、てっちゃんが大喜びなナショナルレイルウェイミュージアムですね。さあどんな感じなんでしょう。多分ね、てっちゃんの人が来るところなんでしょう。チケット、チケット売り場のやつですね。てっちゃんだったらこういうの体大好きですね。僕もこういうのにちょっと心がときめくということは、僕も若干てっちゃんなんですかね。こういうの好きな人もいるんでしょうね。鉄道の負荷ですよね。
鉄道は乗ってみたいですね。自分でいや、早くですけど行けないでも乗ってみたいです。胴体展示してますね。すごいな、いいな。なんか不思議な。これはうちの大学の学部長のお給土さんが好きそうな場所ですね。やばいですね。蒸気機関車があります。これはテンションが上がりますね。後で写真撮ってお給土さんに送りましょう。やばいですね。多分てっちゃんの人だったらこの人のすごい好きなんでしょうけどね。てっちゃんの人は好きでしょう。僕はどんどん好きですけど、僕はてっちゃんではないんで。でもいいですね。なんかテンションめちゃくちゃ上がりますね。やっぱり鉄道ってなんか人を燃え上がらせる何かありますね。いや、僕てっちゃんじゃないんですよ。てっちゃんじゃないんですけど、ロマンがありますね。いや、てっちゃんじゃないですけど、そのロマンは分かります。てっちゃんでは決してないんですけどね。やろ、すごいな。やっぱりこのパワフルな何かが近代のこの力強さ、これを感じるのがやっぱり鉄道なんでしょうかね。あ、すごいな。似てるんやけど、やっぱりちょっと日本と違いますね。何かが違いますね。どう違うんやろ。でも何かが違うんですよ。お、これなんか新しく見えますね。鉄道を関連してのアート作品ですね。かっこいいっすね、これまた。This is the South Royal Train, Portuguese Royal Train. Because in that time we have the South Royal Train, we have the North Royal Train. North これはてっちゃんやったら絶対間違いなくテンションあるんでしょうね。僕はてっちゃんじゃないんですけども、まあテンション上がりますね。これはなんかすごいですね。やばい。あ、なんかこんな電車見たことないですもん、形ね。すごいテンションです。もう僕てっちゃんじゃないんですけど、これやばいですよ。ほら見てください、この形とか。これ直流、あ、交流で直流とかそういうことなんですかね。あ、でもちゃうんでしょうね、多分ね。その辺のところを見るとすごいやばくテンション上がりますね。てっちゃんじゃないですけどね。People were fatter back in the day. The plane is moving, but they're moving. Hi, Sante, you missed the train. I missed the train? Yeah. Yeah. Yes. You're still there? Yeah, right. It's not a plane operation. We know that. なんかすごい形ですね。かっこいい座り方ができるところですね。向こうから出口があるという、なんか昔ながらの鉄道の形な気がします。 Only we recognize you in the picture. Yes, each time it's only her. And she has to write on the picture.
このまさかこの列車に乗る日が来るとは。ワインが置いてあるというところですね。こんな感じです。はい、いよいよ僕も珍しく、服を変えましてスーツを着ました。なぜかというと、受賞式、まあ、僕は受賞側なんですけど、ただ今回は、日本から、3作品かな、僕の知る限り、まあ、全部知らないわけですけど、ノミネートしてる作品がありますの で、まあ、その辺の作品が受賞する、まあ、ただ3作品のうち1作品は受賞者来られるんですけど、あと2作品は来られないということで、まあね、ここからは情報戦になってきますから、映像祭は映像を撮り終わったら、その受賞した瞬間から、プレスリリースをかけないと、だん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 とニュースバリューなくなっていきますので、特にメディア系はもう、ね、新聞社も分かりますけど、1ヶ月前のニュース今更上げられないです。他の人がみんなシェアしてるのにということがあるので、本当はそこを押せが必要なんですけども、あんまりこんなこと言いたくないですが、もう一つの、DM は、DM 言ったかね、一つはもうプレスリリースしないことを決定してありますので、ね、何のための映像祭なのかということを思ったりしますが、まあまあ、頑張りましょう。とりあえず僕としてはファクトリーがどうなるのかも、気になるところでございます。はい、彼らの勇姿が、あ、こんにちは、はい、また再び会いましたね。そうですね、3秒前多分禁止されるのか、あ、趣味なんで。はい、これが今日はベニューの会場ですね。あ、今日はフェスティバル、やっぱり皆さんそれぞれの国の色で着飾ってきてます。あ、やっぱりエミル君も着飾ってますね。話によると、あの木川先生はなんか毎年あるなんかピカチュウのコスチュームを着る、ピカチュウとかいろいろ、まあいろいろある、今年は受賞の方じゃなくて渡す方なんで目立っちゃいけないでしょ。あ、そうなんですね。はい、僕はプレゼンターの方なんで。ここからもみんなグビグビ飲む感じですか。とりあえずここが休憩時間で、もう一番初めだと思うから、多分ファクトリーはもう、だってほら見てみ、もうすでにあそこや、見てみや、あれもうあかんで。 Hey, looking nice, man. Who is this? Who is this? はい、僕もやりましたけども、やっぱり映像祭といえばこういうところで、まあ、撮るのがね、まあ、もう一応定番なので、みんな来た記念に撮ります。今撮れてますね。あとでアウトクロップだけでも撮っといたら、なんかのほら、そのあれに使えるやん。はい、まあこんな感じで授賞式が始まるんですけど、なかなか始まらないですね。はい、まあそんなもんです。もうちょっと始まったらまあ楽しいんでしょうけど。はい、 How's the feeling?Hello. Hello. Hello. I'm nervous. I'm nervous. So we're sitting next to our teammates. Yeah. Ah. You get to be. See you in Japan. See you in Japan. Quatre fois quatre. Quatre fois quatre.A descoberta da arte urbana no Médio Tejo. Ambos os trabalhos são belíssimos. Coube ao júri aqui presente decidir o vencedor.
Mas antes de anunciarmos o vencedor, não podemos de deixar de enaltecer os dois projetos entusiásticos produzidos em tempo recorde. Chamo as duas equipas ao palco, por favor, e o nosso embaixador no Japão, professor Tsuoshi Kigawa, e peço uma salva de palmas.僕も呼ばれた。呼ばれてないね。Assistiram aos filmes ontem e avaliaram-nos em três parâmetros. Conceito, I give Japanese and he gives presidents. For you. Muito obrigado. Thank you. Thank you. Congratulations. すごいですね。どうですかその気持ちは。いや嬉しいですね。どう気持ちを一言。でかすぎて持って帰らなさそうですねこれは。5? クラファンへの感謝映像、クラファン感謝映像、皆様のおかげで初快挙、同時優勝できました。ありがとうございました。おはようございます。はい、まあ、僕としてはもう嬉しいと同時に悔しい勝てなかったのを買ったから最高順位、はい、ありがとうございます。ちょっと悔しい、でもまあ勝ってよかったね。クラファンコメントお願いします。いや、やりましたよ考えられないですね、同点なんてね。いやもう最高です。つまり来年ブラジルを日本に迎えてもう一回戦うっていうことで合ってますかね。このまま気持ちよく勝ち続けられる必要ないの？はい、次やると次も勝利とは限らないよ。次僕らのホームなんでホーム戦はちょっと勝たなきゃいけないですねお疲れ、おめでとうございます。ありがとうございます。
こんな感じで映像さんが終わるんですよね、うん、まあまあ楽しみというか、まあ、賞を取るとねやっぱり舞い上がりますよ、はい、僕は審査員だけですけどね、みんなが上がってきます。僕も行きましょうかね。前の生徒強かったですね。Hello everyone, please your attention. There are boxes to accommodate your roosters in the first floor, please. はい、ガラパーティーですね。パーティー最後の、終わった後の受賞の後のパーティーですね。まあ、このためにみんな着飾ってきてる状態なんですけど、さあなんか。すごい夜ですね。またここがかり方のレストランですね。クラファンの支援者の皆様にですね、返礼品を見つけました。何？お土産のポルトガル券です。あ、これポルトガル券ね。あ、いいね。Yeah, it's massive, man. You could be a model for beef cuts. No, no, it's his dog. Can you give him the name, the emu? Emu. Emu.はい、今日今ここのガーレパーティー終わりまして、ね、よかったね。よかったですね。まあ、またね、来年もなんかまたできたらいいと思いますんで。そうですね、結構この審査員の方とか、うん、なんか滋賀の方にも来るかな。来ちゃうね彼。そうですね。気をつけないと。来ちゃうとどう管理するかよね。そうですね。はあ、まあ楽しみましょう。その辺もちょっと作戦を。はい、まあ、そういうことで、はい、これでポルトガルで多分みんなで最後なんで、クラファンの方々も含めて皆さんありがとうございました。ありがとうございました。優勝しました。日本初優勝。イエイ。僕らができなかったことです。おめでとうございます。ありがとうございます。